パタヤの市長もパタヤのホテルではすでに外国人の受け入れの準備ができていると Facebook に投稿しているということです。このサンドボックスの最初のモデル都市として選ばれたのがプーケットだということです。こんにちは。人生に楽しい旅を住みです。今回はタイのプーケットで隔離なし入国に関しての新しいプラン、そういったものが話し合いがされだしてますので、そちらについてお伝えさせていただきます。ただ、現在バンコクでは新規感染者が増えつつあるというような、そういった状況でもありまして、こちらちょっと心配なところですので、どういった状況なのか、そちらをお伝えさせていただきます。今回お伝えするのは、まずは1つ目、4月から始まるエリア検疫というものについて、そちらをご説明させていただきます。そして2つ目は、プーケットへの隔離なし入国、こちらがどういった計画なのか、そちらをお伝えさせていただきます。そして3つ目は、コロナに感染している人を発見するために犬が活躍、そのことについてお伝えさせていただきます。そして4つ目は、気になるバンコクの状況なんですが、新規感染者数がどのような状況にあるのか、そのことについてお話しさせていただきます。今回もいろいろと最新情報をお伝えしていきますので、ぜひ最後まで見てください。こちらのチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報、最新情報をいろいろとお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航情報、そういったもの、最新情報を追いかけてお伝えしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめにエリア検疫というものから見ていきたいと思います。こちらは3月22日の記事になります。タイ4月からのエリア隔離はパタヤやプーケットなど5地域が対象、そういった記事になります。タイでは4月1日から入国した方の隔離を緩和する、その措置として隔離期間中にホテル内の施設を利用できる、そういったエリア検疫というものを導入する予定です。その最初の対象として、まずは5地域に限定されて実施をされるということです。この対象地域に関しましては、パタヤ、チェンマイ、クラビー、プーケット、スラターニの中にはサムイ島やパンガン島、タオ島などが含まれています。この5カ所が対象になるということです。このエリア検疫では、まず入国後3日目までは通常通りホテルの室内に滞在することが義務付けられるということなんです。そして4日目以降は宿泊施設内のプールやフィットネスジムなどが利用可能になります。パタヤの市長もパタヤのホテルではすでに外国人の受け入れの準備ができていると Facebook に投稿しているということです。発表では4月1日からとされているんですが、準備で少し遅れたりするようなところも出てくると思います。ただ近いうちにこちらの5つの都市ではエリア検疫、こちらが始まる予定だということです。それでは次の話題です。入国時に隔離なしでプーケットに行くことができる、そのようなプランの話し合いがされ始めておりますので、そのことについてお話しさせていただきます。こちらはまず3月23日バンコク州法の記事から見ていただきます。タイの政府観光庁によると、風光明媚な観光の島として世界的に知られたプーケットでは、新型コロナワクチン接種済みの外国人観光客を今年の7月から隔離なしで受け入れることを目的としたプーケット再開プランを3月26日にも提出する予定だということなんですね。このプランを実現するためには、プーケットに住んでいる人たちのワクチン接種率を 70% に引き上げることが求められているということです。そしてプーケットだけではなく、外国人観光客に人気のサムイ島も外国人観光客の受け入れ再開に向けたプランを作成中であるということなんですね。で、この3月26日に提出される予定のプーケットのプランなんですが、このプランはサンドボックスと呼ばれているプランらしいんですね。このサンドボックスプランというのはどういったものかと言いますと、多くの人々が新型コロナウイルスワクチンの接種を終えた2つの国、もしくは2つの地域の人々がお互いの国や地域を自由に旅行することができる、そういったものだということなんですね。ですので、このサンドボックスというプランはタイ政府またはタイの都市が外国の対応機関と交渉して、お互いにワクチンを接種した人たちが隔離なしで自由に行き来ができるようにする、そういったプランだということです。そしてこのサンドボックスの最初のモデル都市として選ばれたのがプーケットだということです。このことも今後どのような展開になっていくのか、このチャンネルでも追いかけてまたお伝えしていきたいと思います。それでは次の情報になります。タイで犬の嗅覚を使って新型コロナウイルスに感染している人を見つけようと、そのようなプログラムがあるということなんですね。こちらの記事を見てみてください。
タイの国立大学の研究チームは石油大手のシェブロン・タイランドと共同で犬の嗅覚を利用して新型コロナの感染者を探知する研究を行っているということなんです。この研究によりますと、6匹のラブラドールレトリバーが空港や観光地で新型コロナウイルスの感染者を識別できるように6ヶ月の訓練をもう受けたということなんですね。面白いのが、これらの犬たちは新型コロナウイルス感染者が汗から発する匂いのわずかな違いを2秒で嗅ぎ分けることができるということなんです。本当にそんなことが可能なのかと思ってしまうんですが、ただ研究の結果では正答率は 94.8% に達しているということなんです。またコロナウイルスに感染しているけれども症状がない、そういった人も識別することが可能だということです。研究チームのリーダーの大学教授によると、タイにおける医療分野で活躍できる探知犬の育成は今回が初めてで、将来的には新型コロナ以外の疾病を検知できる探知犬の育成にもつなげたいと語っているということなんですね。本当にこれは驚きの話ではあるんですが、そういった犬たちが活躍するようになると頼もしいなと思います。ただ犬たちに新型コロナに感染しないでほしいなとも思うので、そういったところはちょっと心配なところでもあるかなと思います。それでは次のニュース、バンコクでコロナの新規感染者が増え出しているというような、そういった話題になります。こちらはまず3月23日になります。3月23日、タイでは401人の新規感染者数を確認しました。これはここ最近では結構高い数値になると思います。このうちの318件がバンコクのバンケン地区というところにある移民警察の交流施設で発生したということなんですね。ですのでほとんどがここで発生しているということになるかと思います。このことに関してもう少し詳しい記事がありましたので、こちらの記事を見てみたいと思います。こちらはバンコク州法からになります。新型コロナウイルス感染症対策センターによれば、警察庁入国管理局の収容施設に収容されている外国人に検査を実施したところ、297人の感染が確認されたということです。この297人という数値はさっきの318人という数値とちょっと違うんですが、ある程度ほとんどがここで発見されたということなんですね。で、この入国管理局にある収容施設ということなんですが、ここは多分なんですが、ビザが切れたのにもかかわらず不法で長く滞在していた外国人とか、また何らかの理由でタイを強制退去、そのようなことになった外国人たちが収容されているんじゃないかと思います。今回の検査に関しましては、収容されている1888人に検査を行った結果だったということで、主に感染していたのはミャンマー人やベトナム人、カンボジア人などが感染していたことが判明したということです。なお、現時点では収容施設に勤務している職員や医療関係者の感染は報告されていないということです。こちら結構心配なそういった話にもなってくるかと思います。そこでこの状況がどうなっていっているのか、その次の日3月24日の記事もお伝えさせていただきます。3月24日は69件の新規感染者が発見されたということです。この69件の感染のうち61件がタイ国内で発見されており、8件が海外から入ってきた人たちから発見されたということです。このうちバンコクで発見された新規感染者は44件だったということです。また12月の末にクラスターが発生したサムットサコンでは9件の感染を確認したということで、12月末のクラスターが始まってから初めて1桁台の新規感染者だったということです。また昨日に多くの新規感染者が確認されました勾留された不法移民の検査では、過去24時間では新しい症例は発見されなかったということでございます。ということで、まだまだ安心できないような状況ではあるんですが、バンコクで新規感染者が広がっていかないことを祈っています。今後もタイのコロナの新規感染者の状況、こちらも探っていき、皆さんにお伝えさせていただきたいと思います。いかがでしたでしょうか。今回はプーケットが隔離なし入国に関してのプランを進め始めている、そういった話をさせていただきました。またバンコクでは新規感染者が増えつつある、そのような状況にあるようです。タイの状況としましては、外国人を受け入れるために、タイを開国するために様々なプランが打ち出されて、そして4月からはそのプランも少しずつ開示されていくような、そういった状況でもあります。そんな中、新規感染者が低く収まっていてくれればいいんですが、少しバンコクでは増えてきている、そういった状況でもあります。
タイ政府としてもここは乗り越えたい。そしてワクチンの接種をどんどん進めていき、新規感染者の数を減らしていきたい。そういったところでもあるんじゃないかと思います。今後もこのチャンネルではタイの状況を追いかけていきたいと思います。またそれ以外にも海外の出入国情報、他の国でも動きが起こりましたらそちらも追いかけていきたいと思います。見ていただいている皆様も、もし何か情報提供とかありましたらコメント欄などで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは今後も2021年、2022年の海外渡航に向けて最新情報を発信していきます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。そしていつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。今回もこの動画をご視聴いただきましてありがとうございました。